可愛いですよね。これもまたね、白地のマグカップっていうのもまたいいですね。素敵なコーヒータイム。さあ続いて、今度こちら。なるほど。愛知県名古屋市北区リポーター名キリンさん。フォロワー フォロワー100万人記念グッズのアクリルスタンドが届いたので、山口さんと大島さんのアクスタにダンゴムシの模型を添えて記念撮影してみました。だって、あ、静かにって言ったのにフロアにとどろかせる驚きを見せてしまった。また言っちゃったすごいですよこれ。模型ってあるんだ、ダンゴムシの模型って。丸まってますしね、しかも。あー、こうガチャガチャであるんだ。ガチャのやつってきた。ガチャや多分。結構私もガチャガチャ駅とかでもあって、あの見たりするんですけど、見たことないです、このガチャガチャ。なんかね、リアルですよね、ここね。うわー、もう結構アルビノもある。白、何種類かな、ね、ちょっと待ってスタジオに詳しい人がいる持ってるな、さてはお主持っているのか見たことありますか、結構いる、あるのかな。ねえ、何、白とノーマルタイプとグレーと、いろいろあるんだ。目が赤いのあるね、何ねえ、ガチャガチャ、ダンゴムシのガチャガチャをしているということでいや驚き。これ丸まってますけど、これ写真の中ではその伸びるタイプ展開できるのね、なんで知ってるのあー面白いあ、丸の状態で出てきて、普通にこれでかばって開くこともできるみたいです。欲しくなっちゃうじゃんすごいスタッフさんありがたいですね。でもそれかなりガチャガチャの中でもクオリティ高いですよね。アクリルスタンドもそう大きくない、まあ、このスマートフォンくらいのサイズ感なので、まあ、ね、ダンゴムシちょっと前にあるので大きく見えますけども、ガチャガチャサイズということで可愛いですね、小さくてね。嬉しい。マシンと一緒も嬉しいですけれども、ダンゴムシと一緒っていうのもとっても嬉しいです。あの、ぜひまた展開させて、ダンゴムシちゃん展開させて、あのね、添えていただいたりとか、いろいろね、ね、なんか欲しくなりますよね出てきて白だったとかねそれも分かんないじゃないですか、ガチャガチャだとね。いや面白い。なんかこうやってツーショットで置いていただけることもなんか多くてマシンの時もそうですけど、なんでしょうね、なんで私だけじゃないんだろう必ずいる共に一緒にいて、そうそう、どっちかっていうパターンもね、お待ちしておりますし、全然あの山口さんとダンゴムシオンリーでもね全然いいかと。私ダンゴムシじゃないんで言ってしまった犯人ですけどダンゴムシは山口さんサイドに添えていただければと思いますね。いや懐かしいですね、最近あんまり見てないですし。あ、でもすっごい驚いたことがあって話してもいいですか何よって言ってねインスタグラム見てて、普通に見てたんですよ。そしたらなんかおすすめ投稿たまに流れてくるじゃないですか。全然フォローしてないアカウントが私と山口さんのダンゴムシの動画を上げてたみたいで、こういうこともあるよねみたいなコメントが添えて投稿されてたんですよ。ないないないとシンプルないないないと思いながら、自分でしたそれやってたの、自分と思いながら自分でそれ突っ込みながら、あの見ました。そうなんですよYouTube だと1330万回ですか。うわー、でそれも怖くなって、いやないないないって思いながら、このコメ、あの動画何回再生されてるのかなと思って見たら、1週間前くらいにアップされてたものだったみたいなんですけど、7万回くらい再生されてて、いやないないない、いろいろないないと思いながら
そっとしておきました、ね、すごいですね。そうそう、英語版とかね翻訳してくださってる方もいて、でもなんかあれって言葉日本語の難しいところで、ね、テニモ派そう接続っていうか助詞の使い間違いだったりもするので、そう英語に訳して面白いのかなとか伝わるのかなとかそういう風に思った。え、うん、あそうそう You are、 でも最近何でしたっけ、何だったっけ、あそうかさ、ダンゴムシにもになったんだ、そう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 、あなたはダンゴムシですとさすがに言ってないですそれは事件ダンゴムシにも解説していただきましたって言っちゃったんですよね。そうそう、ダンゴムシについてもだったんですよ。そうそうそういうこと、そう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 、難しいですよね日本語って。本当に焦りは禁物でございますあでもね、そうね、あのでもたまにそれこそウサンニュースライブいつも見てますみたいな外国の方からもコメントが届いたりして、日本語勉強してますみたいな、いつもビデオ見てその勉強させてもらってますみたいな、そうね、勉強教材になってるかなみたいな間違えた日本語をね覚えさせてしまって、これ誰が言ってたのってなって、えこの子だよみたいななりかねないと思って、いや本当にね嬉しいんですけれど、本当に嬉しいんですけれども、頑張らないとなって、気をつけないとなって思います。はい、ね、また再生回数、ま、気になった方は覗いてみてくださいあすごいな、でもこれすごいです、なんかとっても素敵な一枚でしたここからは予報センター山口さんより今日の最新の気象情報解説していただけます。山口さんよろしくお願いします。さあまずはちょっと見ていただきたいリポートがありまして、じゃあアクリルスタンドの並べていただいて、そのですね手前側に何だか何だかいらっしゃるということで、おなかなかあのごめんなさいね、あのなんか気持ち悪いですね。あ、なんてこと言うんですかダンゴムシでかくするとやっぱ気持ち悪くないですか。そんなことないですよ、これ結構可愛い感じだと思いますけれどね。なんかしっかり丸まってたもんあちょっと見えちゃってる足があれですかね。そんなこと言ったら、そもそもね山口さんがダンゴムシを観測してるところから全て始まってるんですよ、私のせいですかね。いや嘘ですいや実際ってことはないですけれども観測してる割にはそんな気持ち悪いだなんて、ね、言えないですよ。まあなんかね、うん、このミニサイズで、はい、小さいからこそってことですか。そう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 、ほらっつってこう、あかわいそうですね、なんか小さくても大きくてもあの節々な感じは変わりないですけれどね。もしこの大きさで、あそれは嫌ですよ、 それは嫌です。もうなんかそれが、うん、バスケットボールより大きい丸まり方とかなってたらね想像するだけでムズムズする、ムズムズする。カフカとかでありましたねなんか知らなんだっけ、うん、カフカの変身ってそんな内容のなんか、そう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 、カフカじゃないかな、あ多分そうだと思います。なんかずっかい、うん、自分が朝起きたらこうでっかい、うん、なんかこうダンゴムシチックな、そうに変身してたみたいな、なんかそれで見つめ直すみたいな話でしたけど、ね、そうそう、やだ、なんか想像したくないです、うん、そんなの。でもカフカ読んだ時それこそめっちゃなんかゾゾゾゾしました、うん、なんか なんとなくゾゾゾゾゾゾってするんですよね。小さいからこそっていうのありますか。でもアクリルスタンドはそんなに大きくないですから、うん、あのダンゴムシもガチャガチャみたいですよ。あ、うん、あなるほどね。ああそうか、ま、アクリルスタンドのサイズで見ればそうですね。そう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 、多分そんなに大きくはないと思うんです。あの私とこの大島さんがこの、うんうん、もしあれが実物の大きさだった時も、そうなんかそう見えるからなんかこう大きく見えるんですかね、この子ね。ね、そうなるともう本当かなりのサイズ感ですよね、この子ね。やだ、だって実物よりもそもそもで大きいですもんね、この子ね。だからね、やだ、まあ、でも可愛がってくださいよ。わかりました。ありがとうございます。ね、ありがとうございます。ということで、ぜひ皆さんもね、何ですか、アクリルスタンドでいろいろこう楽しんでいただければと思います。はい。